都内海の島々を巡っております、島旅夫婦と申します。今回愛媛県松山市御子島に行ってきました。四国愛媛県の県庁所在地松山市、松山市中心地から電車で約25分、高浜港から御子島へのフェリーが出ています。浜港を出発してから約10分、御子島の白港へ到着しました。港から見える神社やお寺、そして富士山みたいな形の山が、その名も小富士。町を通り海側を目指します。廃校になった後にカフェがあると聞いてきたのですが、今日はお休み。古い建物も結構残っています。あれはレトロで可愛い。海が見えてきました。水がきれいですね。もう少し登ると恋人岬なるものが、花がきれいに植えられていました。あまり時間がないので港へ戻っていきます。細い路地、商店があるので入ってみることに。結構いろいろと揃っていますね。あ、これヨーグルッペ、懐かしい。出発の時間も近いので船の中で飲もうかな。一日で島を複数回るので時間がなくて残念。ご覧いただきありがとうございます。このように夫婦で瀬戸内海の島々を巡っております。
これからも島旅動画を作っていきます。ではまた次の島でお会いしましょう。